イキスリー体験版やってこう。はい、皆さんこんにちは、のっつおでございます。ということで今回ですけどね、こちらのゲームの実況をやっていきたいと思います。ギガさん新作アイキス3の体験版実況、今回からやっていきます。はい、こちらですけども、2022年3月25日に発売となっております。まあ来月ですね、来月のエロゲの日に発売します。このタイトル体験版やっていきましょう。はい、いやまさかまさかね、3がもう結構早い段階、なんだっけ、去年の夏秋ぐらいに発表があって、あ3来るんだみたいな。でもね、2来たから、まあ3来るんじゃねえかなと思ったわ。だって学校3年あるからね、うん、あ3あるんじゃないかなとは思ってたんだけど、まさか来るとはなっていうところ、来て驚いてたわ、うん、来るって分かってたけど来て驚いてたわ。はい、まあキャラクターもね増えて、まあヒロインが多数いると。多分このタイトル画面に映ってる女の子たちはみんな攻略対象なのかな。はい、まあその1から出てる子たちもいるし、2からの子たちもいるし、なんだろう、サブにいた子がヒロイン昇格したりとかね、まあ3で追加されたこの、2人とかね、まああります。はい、ちなみに1、2ともですね持ってるんですけど、製品版やっておりませんと。体験版の範囲は実況をやってました。まあ、このチャンネルでじゃなくて、前のチャンネルで体験版の実況はね、やってて、でも前のチャンネル死んじゃったので、まあ、全然何も残ってないんですけども、まあ、3の体験版やっていこうと思います。はい。ね、まあ、いろいろと環境設定やらな、と、いじってて、まあ、音量調整等はしたんだけど、まあ、あんま変えてないかな。基本は変えてないんだけど、まあ、何かあったらね、ちょっと教えてくださいと。そして、このなんか配信モードっていうのがあるんだよね。配信モード中のコンテンツはライブ配信や動画投稿が可能な範囲が収録されております。配信時は配信モードをクリックして、始めから続きからを選択してくださいということなので、まあ、この機能があるってことは、一応、PC 版でやってます。なんと PC 版と、まあ、コンシューマー版で発売日同じと、まあ、セクシーとキュート版というのがありまして、今このセクシー版なんですけど、まあ、もちろんまあ18禁なので、この配信モードをつけることによって、もしかしたら年齢制限を設けなくても済むかもしれないわ。最近ね、僕のそのこういうエロゲー実況は、年齢制限を設けていました。まあ、ある理由からね。はい。設けていたんだけど、もしかしたらこれをオンにすることによって設けなくてもいいかもしれないということで、やっていきましょう。お、これが配信モードか。オッケー、じゃあ始めからいきましょう。一応なんか1、2やらなくても3でできるというか、3でも見られるように作ってあるらしいので、それは毎回か。これなんだっけ、このパネルは表情しない。ここになんかあんのは邪魔だ。これも解除しとくか。おろ？レン君、私の声が聞こえていますか？これあれだ、姉ちゃんの方だな。声が聞こえる。ここは一体、俺は今どうなって？今、私はあなたの心に直接語りかけています。いやでも懐かしいな、2やったのももう1年ぐらい前だもんな。まあ、これ、アン先輩と郁恵さんに勧められてみた、アニメの導入のやつだ。というか、この声は、あやだな。私は可愛くて、割と巨乳で天才肌で、そっくりのお姉ちゃんがいる美少女の方の三枝あやめではありません。目が光に慣れてきた。何か、シルエットが見える。見える。あやにしては、こう、全体的に丸い。あや。私はあやめちゃん。迷えるレン君を導くためにやってきた、キュートで可愛い運命の使者です。キュートと可愛いは、意味が被ってないだろうか。レン君もついに3年生。1年目、2年目。いろいろなことがありました。だから製品版やらなくていい理由は、まあ、3年生の時点で誰とも付き合ってないってことは、1年目の、要は、アイキス1の時の体験版で誰とも付き合わなかったら、この、
2年目のね、まあ、IQ2 の体験版の範囲に行って、で、誰ともその時、もう2年生時でも付き合わなかったから、この3に至ってるわけよ。でもね、どんな世界線辿っても、どっかでは付き合えるんだよっていう、その星の元に生まれてんだよね、この、蓮くんはね。そんな蓮くんに、とても大事な質問があります。その、1年目と2年目のことを、きちんと覚えていますか？具体的には、私やお姉、アン先輩パンや、ナラセちゃんたちのことは、もう言わなくても誰がどんな子で、どういう感じで過ごしてきたか、分かっていますね。何か、アン先輩の呼び方がおかしかった気がする。そうじゃない。ちょっと教えてほしいと言うなら1を、当然分かってるし、忘れるわけがないと言うなら2を選ぶのです。まあでも一応これ、やっとくか。ね。ちょっと教えてほしいと。夢みたいなふわっとした場所だからか、改めて言われると不安になってしまう。大丈夫ですよ、蓮くん。不安に思うことはありません。もし不安でどうしようもないというのであれば、1年目、2年目を振り返ってみるのもいいでしょう。ちょっと思い出したいというのなら、これから少しだけ簡単な手助けをすることもできます。手助け？一体どういうことだろう。これまで蓮くんと仲良くなった女の子がどんな子なのか思い出せるように、私が簡単に説明をしてあげても構いません。どうしますか？ちょっと聞いていきますか？それともそういうのは別にいいかなーって感じですか？せっかくだからちょっと聞く。別にいいかな。もしかしてこの子序盤がワンツーやらなくてもいい様子かもしんないな。じゃあ一応聞いとこう。わかりました。それでは3年目を迎える前に、ちょっとだけみんなの紹介を入れます。それでは最後の1年、頑張ってください。いつでも隣の部屋で美少女姉妹が見守っていたりいなかったり、そういうことがあるかもしれません。さあ、それでは始めましょう。俺は姉かなと思ったけど、妹ちゃんだったか。やっぱりあやだな。そんな俺のツッコミを届かず、目の前が眩しくなっていき、光に包まれた。皆様、お集まりいただきありがとうございます。本日のお題は、はいこれ、ドン。第282回、これからの蓮くんです。そんなにやってんの？200台。私のお姉ちゃん、三枝ひなた。蓮くんとは幼なじみで、絵描きの卵仲間。蓮くんにはお姉ちゃん気取りだけど、甘え上手な感じ。我が姉ながら、美少女すぎる。フリップまで用意して何してるんですか？そもそも、こういうのって本人抜きで勝手にやるものなんです？七瀬さん、七瀬さんでは七瀬ちゃんも久しぶり見たわ。蓮くんの1歳年下の後輩、桂木七瀬ちゃん。デザイン事務所の社長令嬢で、有森でもデザイナー特待生。計算高い小悪魔ちゃんだけど、目がめっちゃいい子。いや、最近ですね、蓮くんの服を買いに行くときに、あやと意見が合わないことが増えてきまして。幼馴染の美少女双子姉妹に服選んでもらってるとか、パイセン、マジ勝ち組じゃね。同じく1年年下の後輩、漆原莉子ちゃん。蓮くんとは実は昔も後輩で友達だった元サッカー少女。今は立派なギャルになりましたとさ。あ、そう、蓮くんとは実は昔も後輩で友達だった元サッカー女子少女。これはさ、多分あ、結構ルートやってないと分かんないでしょ。漆原っつったっけ、漆原っつったっけ、ちょっと待てよ、なんて言った、これ前も覚えられなかった気がするんだよな。じゃあ、同じく1年年下の後輩、漆原莉子ちゃん。蓮くんとは実は昔も後輩で友達だった元サッカー少女。今は立派なギャルになりましたとさ。漆原、いや、あれはどっちかというと母親ではないけど、姉に服選んでもらってる弟みたいなやつだと思うぞ。アン先輩だ。てかアン先輩はどうなってんのこれ。卒業してるよね。1個上なんだから。我らが先輩、桜田アン先輩。
特待生、おたかずに生命削ってる系女子。ところでバストサイズが3桁超えてカップが J とか K ってマジですか？とんでもねえ。ところでどういう風に意見が合わないのかしら。なあ、なるほど、ステンダー先輩だ。美しい。卒業生の菅野純子先輩、美人で頭良くて優しくてお金持ちの運命に愛され系女子。今は経済学部で勉強中。握力がなくてジュースの蓋にもたまに負けてる。可愛い。あったな、そういえばそんなことが。私はそろそろ新しいコートとかジャケットとか、クリスマスだし普段お世話になってる分も含めてプレゼントしよっかみたいに思ってたんだけど。ああ、レンさんって普段モッツコートみたいなの着てますね。あれ結構よれてきてますし、綺麗めのアウターとかいいんじゃないですか。私もそんな風に考えてたんだけど、アヤはそれより先にまずおしゃれ立てメガネだと譲らなくてですね。わかりますよ、アヤメ先輩。レン先輩はもっと気分やスタイルに合わせてメガネを選んでかけるべきだと思います。イクエ、小暮イクエちゃん、七瀬ちゃんの幼馴染で自称親友、レン君大好きっ子な漫画描き。ちょっと趣味が全方向にお鎖遊ばれてて、たまに翻訳が欲しい時があるね。いや、そんならどっちでもいいんじゃないの。クリスマスはそれでいいかもしれないけれど、普段から全部買うというわけにはいかないのでは。この人があれだな、ちょっとあのヒロイン降格というかサブに行っちゃったよね。前作はその二大巨頭みたいな感じだったような気がするけど。トストワコさん、他の学校の先輩で業界の成功者。アン先輩と昔はちょっと仲悪かったけど今は仲良し。仲良しすぎてたまに距離が怪しい。美人、羨ましい。そうなんです。そういうのもあってちょっと最近姉妹ユニットで音楽性の違いを感じてまして。おー、そっか。同じものを良くしたいって思ってても方向性の違いってこうやって生まれて解散していくのか。なるほどな。そういう時とか、あと他のタイミングでもレン君はちょいちょいヒナとアヤは俺をどうしたいんだなんていうことが増えまして。有森学園の絵画科主席、サイクサ姉妹の妹の方、あやめちゃんです。お姉と同じくレン君の幼なじみで、なんとか以上なんとか未満の感じ。好きな言葉を当てはめよ。そこでレン君と仲のいいみんなの意見も聞いた上で、こうしたいっていうちゃんとした返事を用意しておこうと思って始めました。と思うとあれだな、見渡す限り女の子ばっかやねって話だな。なるほど、三枝先輩たちの好みだけではなく私たちの意見も参考にして、レン先輩を理想の夢男子にしようということですね。いいと思います。後輩が自分の知らないところで育成計画を立てられてる。けれど池永君は桜田さんと同じくらいには自分がどう見られているか無頓着。少しくらいは自覚する機会があってもいいと思う。ただ池永君はもともと落ち着いてるからいいけれど、アンは見た目がもう落ち着いてないから、その分自覚をもっと持ってほしいのよね。ここ数年服も髪も何もかも見た目に関しては純子先輩たちの言う通りにしてるんですけどね。でもレンさんって別に改めて言うほどそんなにこうしてほしいってところあります？あ、いや、できる範囲での話ですけど。こういうところ七瀬は私以上にレン先輩のガチ勢だと思うんです。何そのガチ勢って。あと、なんでみんな揃ってそんな優しい目で見てくるんですか。ちなみに七瀬ちゃんから見たレン君ってどんな感じ。煽ってるわけじゃなくてここがいいよねって話。え、いや、どうって、落ち着いてるし頼りやすいし優しいし、派手じゃないけど普段から小綺麗って言うんですか。ちゃんとしてますよね。やべ、だいぶ高評価ってか、まあそんな感じか。そうだもんね、優しいよね。でもちょっと抱え込みがちなところあって、
そういう時はしょうがないから助けてあげたくなっちゃうというか。あーもう、わざわざ言うの恥ずかしいな。わかりますわかります。それに真面目に考えてる時の静かな様子とかいいですよね。口元に軽く手を当ててる時とか。おお、こないだ郁恵が無言でしゃべって人を勝手に取らないようにって怒られてたやつ。え、何それ、レンさんのすごくいいやつじゃない。その写メ残ってたりしないの？うん、七瀬ちゃんってなんだかんだ郁恵ちゃんと趣味が似てるとこあるよね。あと私にもその写メください。代わりにメガネリン君を出します。後輩のいないところで本人が把握してない交換会が始まってる。最近のレン君はね、純子先輩と魔女さんのプロデュースもあっていい感じに知的オーラ出てきたからね。つまりその方向性をそのまま伸ばせばいいのでは。魔女さんも懐かしいね。純子先輩の2個上だったかな。だから主人公からすると4個ぐらい上なんだよな。はいはーい、男子としてはもうちょっとマッチョな方が私の好みではあります。マッチョな後輩、それはどうなんだ。方向性としてはありなのか。ねえ、あの腹筋が多少割れてたりとかさ、シックスパッドまではいかんけど、それぐらいはいいんじゃないか。いや、リコの好みってラグビーの選手とかあのあたりなんで、かなり個人的な性癖の話になってると思いますよ。先着5名様大盛りやな。先着5名大盛り、大盛り系男子が好きと。まあそうだけどさ。え、これってイクエみたいに自分の好きな感じの話するとこじゃなかった？細マッチョレン君ならなしではないです。残念ながら本人がやる気にならないと思うけど。だけど立場が違うと抱いているイメージも違って面白いわね。池永君は私から見ると頼りがいがあるというよりも頑張り屋でいじらしい印象だから新鮮だわ。うん、蓮君が純子先輩を頼りにすることはあっても逆はあんまりないですからね。どちらかというと私もそっちのイメージ。もう少し肩の力を抜いて周りに甘えてもいいと思ってる。でも蓮君はな、見栄っ張りだから少なくとも年下の子の前ではそういうところは見せないだろうな。まあそういう不器用なとこも含めて嫌いではないんですけど。でさ、ウエラビーとかじゃなくて一番付き合い長い双子パイセン的に連パイセンのこの辺をこうしてほしいとかそういうのはあるん？服の話になっちゃうけど、バイト中以外も普段からメガネをかけてほしい。やべえ、妹の方の目が全然笑ってねえ。ガチのやつじゃねえか。この年になって気づいた自分のツボというか、もう性癖みたいな話なので。まあ高1と高3では心構えが違うよね。なんかちょっとこう大人っていう気さえする。高1はまだね、厨房から上がりたてのガキだけど、高3になってくるとまあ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 。日向さんはあやめさんに比べてそういうのを聞かないけれど、池永くんにお願いしたいことはあるの？もっと早いうちにあやに手を出して責任を取ってほしかった。はい、撤収。その話ちょっとでも掘り下げると面倒になるのでなしでお願いします。ういーす。あとこういう話になると郁恵がめっちゃ早口になるかと思ったのに、わかるってうなずいてばっかなの。ちょっと意外なんだけど。私、蓮先輩に関しては大抵の解釈は受け入れられますので。吉村君は幼馴染的な安心感を共感できないので、そこは少し嫉妬しますね。郁恵は蓮さんも全肯定するスタンスなのは知ってるけど、本当になんもないの？
推しに自分の意思が介入してほしくないんです。ああ、うん、言わんとすることは理解できてしまった。あと自分に都合が良すぎると一回転して脳がそんなのありえるのかって疑うよな。皆さんの反応的に私が言うなって話ですけど、レンさんってそんな言うほど完璧な夢男子でしたっけ？そうですね、強いて欲しいなというところがあるならレン先輩が女の子じゃないことくらいですかね。ごめん、レン君メガネ推進派の仲間だけどちょっと言ってる意味がわからないかな。女の子の方が良かったの？というよりも両方ついてた方がどっちも楽しめて受け攻め含めて2倍お得じゃないですか。これイクエは本気で言ってるやつだけど理解しなくていいやつなんで、今日は撤収です。お疲れ様でした。一粒で二度おいしい。とりあえずクリスマスプレゼントは私たちも考えてみましょう。コートは私も考えていたのよ。ジャケットも人前に出るようなものがあってもいい。身だしなみは大事。双子が育てた後輩のおしゃれ意識に財力ある組がガンガン突っ込んできてるな。いやまあこんな会議を開いたものの結局はみんながしたいようにすればいいと思うんですけどもね。えレン君。いやどういう話だ最後の方、なんか怖い話してなかったか？そうかもしれませんね。何か知らない声がする。レン君めまた女の子をたぶらかしたな。人聞きが悪い。そうですよ、たぶらかされたんじゃなくてこれから私がたぶらかすんです。さあこっちに来てください。優しくしてあげますし、怖いことなんて何もありませんからね。あ、夢だったみたいな話か。確かにちょっとぼやけていたわ。いたわ。朝だ。寝起きのせいか、頭がどこかぼやっとしてる。夢を見ていた気がするけど、思い出そうとしても内容が散っていってしまう。何かみんながいたような気がするけれど、本当にそうだっただろうか。まあそうか、引っ越してきて広くなったのはいいけれど、まだ慣れない自分の寝室と1年の頃から使っていた慣れているベッドだよね。部屋変わったなと思ったもんな。ただ疲れているからか妙に体が重くて起きる気がしない。思ったんだけど、体が重いのは疲れとかじゃなかったか。おはようございます、兄さん。やっと起きましたね。もしかしたら寝たふりをしているのかも、なんて思いましたけど。これ配信に対応してるあれなのか？下着ってさ、いいの？これって。わかんねえわ。年齢制限設けるべきか、これ。ローラさん、おはよう。はい、ローラです。どうしたんですか？まさか可愛い妹の顔を見忘れたんですか？ずずっと体をかがめて俺の方に顔を近づけてくる。忘れたりはしないけど、まだそんな慣れるほど見てるわけじゃないだろう。あれ、レン君ってさ、確か色青じゃなかったかな。状況に気づいて俺の頭に一気に血が昇ってきた。なんで俺の上に座ってるんだ。
まあそうですね。けれど兄弟ですし、これから長い付き合いにはなるので、そのうち慣れてくれると思いますよ。そうだな、その辺はそのうち慣れると思うんだけど。そうじゃなくて、何してんの？兄さんがこの状況に気づいてて寝たふりをしているのではと思っていたので、どこまでやったら起きるか確かめてる途中でした。起きた、今起きた。寝たふりなんてしてなかった。そうですか。だというのなら、ここまでされてやっと起きるというのはどうかと思います。朝弱い方ではないですよね。そんなに朝弱い方ではないんだけど、最近はいろいろ忙しくて。ローラ、ふむふむと俺の上に座って見下ろしたままうなずいている。まだ見られない妹が俺の方を指で撫でるように触ってくる。確かに血色が悪いみたいですね。体を壊しては元も子もありませんよ。もっと自分を大事にしてください。言いたいことはわかる、わかるんだけど、ローラ。はい、何でしょうか。意見があるなら聞きますよ。改めて聞くけど、何してるの？いや、そもそもなんで俺の部屋にいるの？兄さんを起こしに来たんです。もうそんな時間だろうかと、と壁にかけた時計を見るけれども、まだ目覚ましが鳴るよりも少し早い時間だった。まだ今日起きる時間じゃないんだけど。というか、そうじゃなくて、その格好は。今日は私入学式ですから。知ってる。これからは兄さんと同じ有森学園の学生ですね。おや、もしかしてまだ寝ぼけていたりしますか？なあ、ローラ、なんかそのうちの女子の制服そんなだったか？何か足りないというか、もうちょっと浮気とかあるはずだ。いえ、まだ着替えてる途中ですから。だよな、だよな。じゃあなんで着替えてる途中なのに俺のこと起こしに来たの？ありてえに言えば思いついたからです。何を？兄に妹を女として意識させるには、やはりこういった不意打ちが効果的ではないかと、着替え中姿見に映った自分を見てひらめきました。これさ、なんかもう全然これ当たり前のように妹がいるみたいな話になってるけど、これってどういうことなんだ？悪いひらめきに身を任せすぎてる。あと、さっき俺に自分を大事にって言ってた口で何を言ってるのか。おや、普段そっけない興味薄いような態度をとっていますけれど、これが悪いことだって認識はあるんですね。最近できた家族が悪い笑い方をしていた。そういう悪い遊びは良くないな。そもそもローラは今日入学式だっていうのに何やってるんだ。おや、その言い方だとまるで入学式でなくてもっと時間の余裕があれば構わないように聞こえますよ。そういう曲解はどうかと思う。制服を着て見せるのは初めてですし、インパクトがあるかと思いましたが、確かにこの後どうしましょうか。だからどうもこうもしないけどな。強がっちゃって。兄さんのそういう表情はいいですね。どうして普段からもっと素直に
感情に身を任せないんですか？新しくできた義理の妹に何かする兄貴はどうかと思うね。血はつながっていませんし、私のことは義理の妹という言い方になるのはわかります。だから私はもっとちゃんとした家族になろうお兄ちゃんと頑張っているんですよ。お前はそんな簡単なこともわからないのか、なんて言わんばかりの呆れた様子のローラ。いっから早く俺の上から降りて服をちゃんと着てくれ。本当にいいんですか？このまま添い寝でも私は構わないんですけど。いいから。おっと、一瞬迷いましたね。これが全くの無意味ではなかったというのは収穫ですね。ローラ、これ以上は怒らせてしまいそうですね。もっとも、この状況でなぜ男性の側が怒るのかという話にもなりますが、父分けがギリギリいい血のつながらない妹として、ここは兄さんの言うことを素直に聞いておきましょう。ギリギリじゃなくて全然聞き分けは良くない。むしろ悪い類だって思ってるからな。分かっています、ジョークですよ。ああ、ところで兄さん、スマホ確認した方がいいですよ。メッセージいろいろ入ってましたから。め、ローラ、上どいて。スマホ届かない。おっと。それではまた後で。そう言い残すと不敵な笑いを浮かべたままローラはさっさと部屋を出ていく。俺は嵐が去った後のような、本当に外に出て大丈夫だろうかという不安な心持ちでベッドから体を起こす。眠い。改めて何か夢を見ていた気もするけれど、それもぼんやりとしているというか、ローラが俺に何かしたせいじゃないかという気がする。そして言われた通りにスマホを確認すると、早朝だというのに学校からのメッセージがいろいろ入っていた。こうして有森学園での3年目は2年目とも ともまた全然違う状況で始まった。おはようございます兄さん。寝癖がひどいですよ。学校へ行く前にちゃんと直してくださいね。いち早くきちんと身なりを整えたローラが自分で用意した紅茶を飲みながら朝のテレビを見ていた。わかってる、ちゃんと直してから行くって。それならよかったです。妹としてこれから同じ学校に通う身としては、兄がだらしないと恥ずかしいので。それはそれとして、どうしたんですか？随分と慌ててるようですけど。入学式の準備で、なんか機材トラブルがあったとかで、ちょっと早く行かなきゃならなくなった。朝飯急いで用意するから。自分の分くらいは用意できますから大丈夫ですよ。まあ兄さんが用意するものよりは適当になりますけど、気にせず自分の準備だけしてください。入学式だってのに悪い。明日からできる限りちゃんとするから。そんなに気負わなくてもいいですけどね。家族なんですし、手助けできるところや適当でいいところは楽に済ませてしまいましょう。ローラはいたずらはしてくれるけども決してわがままじゃない。むしろ良識という部分では俺よりもちゃんとしてるかもしれない。というか、マジなんでこうなってんのか説明してほしいわ。これもしかして2やってないとわかんないことないよね。大丈夫か？だけど入学式の用意で呼ばれるなんて
やっぱり委員会に入ってると大変なんですね。俺は一昨年も去年も今年も文化祭の実行委員だ。入学式はただの手伝いのはずだったんだけどな。どうしてただの手伝いが朝早くメッセージが入ってきてそんな急ぐような状況になっているんですか？なんでかな。いや、去年に菅野先輩が卒業してその後に流れて手伝ってた分というか、当たり前のように今年は入学式の実行委員の手伝いをしてたし、俺でないと確認できないから助けてみたいなメッセージが入っていた。うんうん。ところで私に構っていていいんですか？まあ悪い、ちょっと急ぐ。鍵は。子供じゃありませんから、そんな心配しなくても。ほらほら、構いすぎなくても大丈夫ですから。まったく、きちんと妹離れしてください。お互いいい年なんですし、私だって自立した一人の人間同士なんですよ。妹離れも何も、妹がいる状況に全然慣れてない。もっともローラなりの俺が過保護なことに対しての皮肉なんだろう。はい、そうですね。じゃあ先に学校行く。あとあとで。はいはいと返事をしてゆったり朝を過ごすローラを横目に、俺は急いで学校に行く準備を整えるのだった。アイキス3。お、進化してる。投げキス、無限投げキス。アリモニ学園か。変わんねえな、この街も。ということで、今回ここまでしよっか。いやー、まあ、あらすじというかね、その1何があった、2何があった、みたいな話をしてたのかな。なんか、レン君のファッションについての話をめちゃくちゃしてたような気がするわ。まあ、確かに、そのキャラクター紹介的なことはあったかもしんないけど、その後は、まあ、レン君一時倒そうの回みたいな、そんな話だったよね。いやー、でもあれだなー。2は確かね、まだ、2年生じゃなくて1年生ぐらいの時からスタートして、で、七瀬ちゃんが入ってきて体験場終わったんだよね。なんか体験入学的なことを、で、その、郁恵ちゃんだったり、その、里穂ちゃんだっけが、と、七瀬ちゃんが3人来て、こう、案内するみたいな話だったし、で、とわこさんだっけ、あの人は、こう、その文化祭だ、文化祭の時に、あれだ、その、アン先輩と共同で、こう、作品を作るみたいな話し合いで、よく、この学校に来てたっていう話でございますね。まあ、体験版の話だと、その、感じ。だから、それより先知りたきゃ、あれだな、製品版買わなきゃわかんないかなっていう、ところでございますけど。はい。ちょうさ、一応これ、配信モードでやってると思うんだけど、どうなんだろうか。いいのかな？いろいろと見えていたけど。まあその辺はちょっとわかんないけど、まあ、なんとかこのままあげようかなと思ってるけど、うん。はい、ということで今回ね、ここまでしたいなというふうに思います。チャンネル登録と高評価お願いします。それじゃあ。